覧ください。スタジアムを埋め尽くす。もうすぐ試合が始まるね。準備はいいかい？うん、いい目だ。さあ、行こう。ついに、ついにこの時がやってきました。第1回ジュニアユースワールドチャレンジアメリカ大会決勝戦、日本対ドイツ。世界一の栄冠を勝ち取るのは一体どちらなのか。両チーム選手が今入場です。全日本が世界に誇るエースストライカー日向小次郎くん、スーパーグレートゴールキーパー若林源三くん、小学生の頃からライバルとして激闘を繰り広げてきた全日本選抜の仲間たち、そしてこの大会のために急遽組まれた選手育成プログラムから選出されたニューヒーロー。彼らを率いるのは我らがキャプテン大空翼くん。フランス国際ジュニアユース大会の中止、そして新たに開催されることとなったこの大会、予定は随分変更されたが、おかげでより大きな舞台で彼らは活躍できることになった。いよいよだ。対するは若き皇帝カール・ハインツ・シュナイダー君率いるドイツジュニアユース軍団。さあ行け翼、我々の大きな夢を乗せ世界の大空に羽ばたけ翼よ。さあ行こうみんな。やりました、全日本ジュニアユース、ついにドイツから1点を奪いました。やったぞ、みんなこの調子でいくぞ。あっ1点だが、これは大きな1点だ。彼らの、いや日本のサッカー界の新たなる伝説、その大きな一歩だ。翼、ヒューガ、松山、そうだ、ジト、立花兄弟、ミスギ、数ヶ月前のことなのにまるで大昔のような、しかしそれでいて昨日のことのように感じる。忘れられないあの激闘、全国中学生サッカー大会、今戦っている彼らが大きく成長したあの大会を。よし、 50m ダッシュ15本、終わり。しばらく休憩したら紅白戦だ。準備しとけよ。はい。おら、どうした、声が出てないぞ。もっと元気出せ。はい。もうすぐ夏の全国大会だな。今年も優勝すれば史上初の全国3連覇か。そうなったら俺たち入学以来負けなしで卒業だな。ああ頑張ろうぜ。みんなお疲れ様。汗かいたでしょ、みんなタオル持ってきたから使って。サンキュー。しかしマネージャー変わったよな。ほんとほんと、小学生の時は応援団長までやってあんなに騒がしかったのに、今じゃすっかりおしとやかになっちゃって。翼くん、はい、タオル。ありがとう。なんだよ、翼のタオルだけ新品じゃんか。え、
なんでだよ。なあ、なんでだよ。もういいじゃない。あいて。おい翼。翼、片桐さんが来てるぞ。え、片桐さん。あっちにいるから行ってきなさい。はい。なあ、片桐さんって誰だ。ああ、全日本サッカー協会の人さ。小学生の時から翼の実力に注目していろいろ面倒を見てくれてる人なんだよ。今年の春に翼が高校選抜の合宿に特別参加しただろ。それもあの人が手配してくれたんだ。へえ。こんにちは、片桐さん。元気そうだな、翼。はい。今日はお前のプレイ動画をブラジルのプロサッカーチームに送った件で話があってな。本当ですか？どうなりました？いくつかのチームから返事が来た。お前のプレーに関心を示しているようだ。本当に14歳なのかという問い合わせもあったよ。じゃあ中学を卒業してすぐにブラジルに渡れるんですね。ああ、しかし向こうもプロだ。すぐに契約はしてくれんだろう。おそらく向こうに行きプロテストを受けなければならないだろうな。はい。翼のサッカーの師、ブラジル代表センターフォワードロベルト本郷。翼は小学校卒業と同時にロベルトさんとブラジルへ渡るはずだった。しかしロベルトさんは何らかの事情で翼を連れて行かなかった。だが翼は失意をバネに大きく成長し、全国中学生サッカー大会を2連覇した。翼の実力は今や高校生レベルよりはるかに上にある。片桐さん。ああ、すまない、ちょっと考え事をしていた。それじゃあ今日はこれで失礼する。え、もう？私も忙しくてね、これから全国を視察に回らねばならないんだ。まあとにかく今は全国中学生サッカー大会に全力を傾けろ。ブラジルの話はそれからだ。はい。必ず勝てよ、翼。もちろんです。俺の目標は全国大会3連覇ですから。そうだ翼、3年連続、いや小学生の時から通じて4年連続の全国制覇を成し遂げるんだ。そしてブラジルに渡りサッカーの国でもトップになるんだ。その時日本のサッカーは変わる。翼、お前がリーダーとなって日本のサッカーを変えるんだ。そして夢はワールドカップ優勝。じゃあまたな。話は終わったみたいだな。うん、よし、じゃあ紅白戦始めようぜ。うん。ハーフタイム、ハーフタイムっとは。ふん。お前たちの実力、去年と大して変わってないみたいだな。何？お前は、ヒューガ君。てめえ、何しに来やがった？たまたま近くに遠征に来たんでな。挑戦状を叩きつけに来たのさ。挑戦状だ。全国中学生サッカー大会、俺たち東邦学園はお前たち南葛に負けて2年連続で準優勝に泣いてきた。しかし今年は違う。中学ナンバーワンゴールキーパーの若島津はもちろん、他の選手たちの実力も大きくレベルアップした。それに小学生の時の俺のパートナー沢田武史も加わって、東邦学園のチーム力は格段にアップした。そしてサッカーは一番上手い選手のいるチームではなく、チームの総合力が一番強いチームが勝つんだ。今年こそお前ら南葛に勝って東邦学園が優勝をいただくぜ。ヒューガ君、俺たちだって負けないよ。
今年も優勝するのは難活さ。そうだぜ、今年もお前たちを準優勝にしてやるからな、覚悟してろよ。けっ、おめでたい奴らだ。もう全国大会に出た気で嫌がる。ほんとほんと、小学生の時同じ南葛 SC にいたものとして恥ずかしいぜ。誰だ。なんだ、浦部たちじゃねえか。久しぶりだな、小学生の時以来じゃねえか。慣れ慣れしくすんじゃねえよ。昔は同じチームだったが、今じゃ敵同士なんだぜ。なんだとてめえ。お前ら南葛中の連勝記録を止めるのは東邦なんかじゃねえ、俺たち大玉中だ。何？何を言ってやがる。小学生の時のプレイぶりを見た限りじゃ、お前らで南葛を倒すなんて夢のまた夢だ。いいだろう、俺たちの実力ちょっとだけ見せてやるぜ。似た！行くぜ、大空翼！この感じは…行くぜ！翼からボールを。それ行った。はい、行け、俺のハヤブサシュート。すげえシュートだ。見たか、これが大友中の実力よ。今年の全国大会出場は俺たちだぜ。いいか翼、その余裕の面が二度とできないように県大会でお前らをぶちのめしてやるからな。そういうことなんで、県大会の決勝まで負けないようにせいぜい頑張ってくださいよ、翼先輩。ああ、そうだ、ヒューガさん、先輩たちにいろいろ言ってくれましたけど、そういうことは俺みたいに一度でも日本一になってから言ってください。何？じゃ、あんたの愛弟子の沢田武史によろしく伝えておいてください。小学生の全国大会決勝戦の時と同じく、また俺が叩き潰してやるってね。じゃ、学校に帰るぞ。おん！学校に帰るってまさか走って帰るのか。ここから大友中までって往復30キロ近くあるだろう。この程度いつも走ってる距離さ、どうってことねえよ。いつも。じゃあな。そろそろ俺も帰るぜ、集合時間があるってな。あばよ。浦部たちのスピードは一緒にプレイしていた時とはまるで違っていた。あのスピードはさっき浦部が言っていたような毎日の努力から生まれているんだ。そしてあの新田という選手が蹴ったボール、彼のボールをトラップした時俺の足にしびれが走った。あんなことは小学生の時に日向君と激突した時以来だ。今年の大会は簡単には行きそうにないぞ。翼、そんなに気を落とすなよ。あいつらだって一応南葛 SC で全国優勝した時のメンバーなんだし、4人がかりじゃボールを取られたってしょうがないって。そうだよ翼。みんな、紅白戦後半はチームを変えよう。俺が 1,2 年生のチームに入る。みんなはもう片方のチームだ。どういうことだよ。いいから始めるぞ。森崎、今のくらい若林くんなら胸で取るぞ。
一体どうしたんだよ翼。そうだよ、急に本気でやりだして。さっきの浦部たちのこと気にしてるのか。俺たちは油断してないつもりでも勝つことに慣れて自分たちはいつでも勝てるって思い込んでいたんだけど、さっきのでそれが余裕じゃなくてうぬぼれだって分かった。みんな俺たちを目指して必死に練習しているはずだ。それなのに俺たちがうぬぼれていたら全国大会3連覇なんて達成できるはずがないんだ。なんでそういうことかよ。じゃあ翼、次は何をする？え？翼の言う通りさ、確かに俺たちうぬぼれてたかもしれねえ。ああ、それを消すには練習するしかないな。何でも言え翼、俺たちはいくらでもついていってやるぜ。そうさ、俺たちは南葛の戦士だぜ。みんな、よし、みんな全国大会3連覇に向けて全力で突っ走るぞ。お夏の青空の下、ついに始まります、サッカーどころ静岡の県大会。果たして今年栄光の全国大会代表権を獲得するのはどの中学か。その優勝候補の筆頭に挙げられるのは何といっても昨年度代表南葛中でしょう。南葛中キャプテン大空翼くんが入学以来いまだ負けを知らない南葛中学。そしてこのチームは実に昨年一昨年と全国制覇2連覇の偉業も成し遂げているのです。さあいよいよ開会式です。優勝旗返還。今昨年度優勝校南葛中キャプテン大空翼くんが優勝旗を返還します。石崎、あの優勝旗今年は俺たちがもらうからな。けっ、何言ってやがる。そういうことは決勝まで勝ち残ってからいいな。よく言うぜ。なら俺たちはお前らより多くの得失点差で決勝まで勝ち残ってやるぜ。ふざけんな、俺たちがお前らに負けるかよ。よし、じゃあ賭けだ。負けたら相手の言うことを何でも聞くっていうのにしようぜ。面白いじゃねえか、受けてやるぜ。決勝まで勝ち残ってこいよ、必ずあんたを倒してみせるからな。何？なるほど、余裕の笑いってわけか。でも決勝ではその余裕の面を必ず焦りと敗北感で引きつらせてやるからな。見てろよ。いいかみんな、我々はここまで危なげなく勝ち進んできた。だが今日の相手大友中はちょっと違うぞ。大友中は今大会無失点のチーム。その戦い方はまず守りだ。浦部たち4人と長身ゴールキーパー一条が鉄壁の守りで相手の攻撃を食い止める。そして 100m を11秒台で走る俊足フォワード新田がカウンターで強力なシュートを叩き込む。単純な戦術だがその守備の硬さ、速攻の速さは間違いなく全国クラスだ。十分に気を引き締めていくんだ。はい監督、今日は俺をディフェンシブハーフボランチにして新田をマークさせてくれませんか。翼が新田をマーク。俺がいつものように攻撃に重点を置けば大友中ただ一人の攻め手の新田をフリーにすることになってしまいます。それに新田は闘志むき出しでこの俺に挑戦してきているんです。俺もそれを受けて立ちたいんです。よし、わかった。翼の作戦で行こう。みんな意義はないな。はい、はいはい、みんな大会3連覇に向けて今日は絶対に勝つぞ。あこの1年
俺たちは打倒南葛を目標に頑張ってきた。そして今日ついにその目標を果たす時がやってきたんだ。今の俺たちなら必ず南葛を倒せる。今年こそ南葛を倒して全国大会に出場するんだ。ああ、見てろよ大空翼、勝つのは俺たちだ。あ、ついにやってきました、全国中学生サッカー大会静岡県大会決勝戦。両チームともスターティングメンバーは今大会のベストメンバーを揃えてきました。南葛中の翼くん、大友中の新田くんの両エースは共に同じサッカー少年団南葛 SC 出身。しかも翼くんは3年前の全国少年サッカー大会優勝時のキャプテン、また新田くんも2年前に優勝した時のキャプテンなのです。その上、翼くんと共に戦った選手のほとんどが南葛中、大友中の3年としてここに戦うことになったのです。いわば因縁の対決でもあるこの試合、果たしてサッカー王国静岡を制するのは常勝南葛か、それとも新鋭大友か。さあ、大観衆の見守る中、静岡県大会決勝、今キックオフです。木杉、滝、伊沢、高杉、俺たちが打倒南葛を目指すようになったのはお前たちのせいなんだぜ。全国少年サッカー大会で大会の優秀選手に選ばれたお前たち、けれどどちらかといえば影の存在だった俺たちは何にもなかった。そう、その劣等感が俺たちをここまで育てたんだ。そして翼、俺たちはこの1年打倒南葛、打倒翼にかけてきた。翼のスピードについていけるようになるために、翼のあらゆるフェイントに反応するため1年間猛練習を積んできたんだ。お前ほどのサッカーの才能はないが、努力と練習量だけは負けてないつもりだぜ。みんな、今日勝つのは俺たちだ。行くぞ。ああ、さて、ようやっと大空翼に会えるたい。そうですね、やっとですね。翼、抜けるもんなら抜いてみろ。4人だろうと、今度は抜く。ここで前半終了。県大会決勝は前年度チャンピオン南葛中が大友中をリードして折り返しです。よし、みんなご苦労だった。ほら、マネージャーが作ってくれたレモンの輪切りの砂糖と蜂蜜漬けだ。みんないただけ。はい。こりゃありがてえ。さあ、後半もこの調子でいけよう。くそ、リードを許せなんて。俺がもっと頑張れば。焦るな、ニッタ。うちは俺たちが守り、お前が得点する、これしかないんだからな。はい、チームが勝てるかどうかは俺の得点にかかってるけど、今の俺の力じゃ自力で翼先輩を抜くのは無理だ。じゃあどうすればいい？俺のスピードなら一瞬はマークを外せる。そしてパスを受けたら、いや、それじゃ間に合わないんだ。ならばノートラップで行くしかない。でも今の俺にそんなテクニックが。おい、ニッタ、時間だ、行くぞ。はい、とにかくやるしかない、やるしか。やっちゃった。よし、次は全国制覇だ。すまなかったな、ニッタ、俺たちの責任だ。いえ、先輩たちのせいじゃありません。やっぱりこの試合、俺は大空翼に負けたんです。でもこの試合で俺は決めたぜ。これからは俺の目標は翼先輩、あんたに追いつき追い越すことだ。
南葛は強い。ここまで見に来た甲斐があったの。はい。しかしその南葛を倒すのはこのわしらたい。はい。そう、今の翼に必要なのは君のような存在だ。お、あんたは誰だい。私は全日本サッカー協会の片桐というものだ。君たちは今年の全国大会、長崎県代表平戸中学の慈瞳浩志君と佐野充君だね。そうか、わしらのこともチェック済みか。小学生時代は翼にもライバルがいたが、この2年で翼の実力は彼らをはるかに置き去りにしてしまった。だが今日、翼は荒削りながら未知の力を秘めた新田という男に出会った。それを一番喜んでいるのは翼自身だろう。翼がより成長するためには新田のような新たなライバルが必要なんだ。そういう意味では慈瞳君、君にも期待しているよ。あんたのお望み通り、南葛中の V3 わしらが阻んでやるたい。石崎、浦部、負けたぜ。やっぱり南葛は強かった。約束通り何でも言うこと聞いてやるぜ。何なりと命令しろよ。いいよ浦部、あれはなかったことにしようぜ。そうはいくかよ、男同士の約束じゃねえか。よし、じゃあ全国大会に行く俺たちを応援してくれ。え、本当にそれだけでいいのか。ああ。よし、こうなりゃ目いっぱい応援してやるぜ。その代わり負けんじゃねえぞ、俺たち静岡の代表なんだからな。おう翼、俺たちも頑張ってはみたんだが、やっぱりお前にはかなわなかったぜ。全国大会でも優勝しろよ翼。負けたら承知しねえぜ翼先輩。みんな、うん、絶対優勝するよ。ではこれから優勝した南葛のキャプテンの大空翼くんに話を聞いてみましょう。翼くん、優勝おめでとう。ありがとうございます。これから全国大会に挑むわけですが、今一番対戦してみたい選手はいますか。対戦してみたい選手ですか。今一番戦ってみたい選手は三崎太郎くんです。三崎太郎くん。三崎くんというと、小学生時代翼くんのパートナーとしてコンビを組んでいた、あの。はい、そうです。一説によると全日本少年サッカー大会以来全くサッカー界に姿を見せていないため、あの決勝で痛めた足の怪我で再起不能になったんではないかという噂もありますが。いや、あの三崎くんに限ってそんなことはありません。きっとどこかでサッカーを続けているはずです。きっと。大空翼、久しぶりに見たが、また成長しているな。三上さん、ドイツでの研修お疲れ様でした。ああ、片桐君、久しぶりだね。ドイツ留学中の若林君はどうでしたか。相変わらず頑張っているよ。ハイレベルなプロ選手の中で揉まれながらメキメキと力をつけている。もうわしのコーチがなくとも大丈夫だろう。そうですか。となるとあとは翼の永遠のパートナー三崎太郎だな。しかし彼は小学校以来まるで消息がつかめていない。三崎のお父さんは画家で、小学校の時は転校を繰り返していたと聞く。彼がサッカーをやめるはずはない。しかし彼ほどの選手が話題にならないはずもない。となると、あるいは。はい、もしもし。なんだって。チームのほとんどの選手が小学生以来
同じチームでプレーしていることから生まれる抜群のチームワークと連携を持ち味とし、キャプテンの松山を中心に素早い攻撃と粘りの守備を展開する全員サッカーのチーム、北海道代表富良野中。誰にも真似のできない特殊なコンビプレイ、ゴールポストをも利用した空中アクロバットサッカーを得意とし、チームの得点の 90% を叩き出す双子の中心選手立花兄弟を擁する秋田県代表花輪中。全国屈指のゴールキーパー中西を擁し、3年連続全国大会出場を目指した何輪中を激闘の末に破った大阪の新鋭東一中。そして東京では、さあ東京都大会決勝もいよいよ後半戦終盤に差し掛かろうかというところ、前半に中学ナンバーワンストライカーの呼び声高い全国大会2年連続得点王の東邦学園日向君がハットトリックを達成。対する武蔵中、小学生全国大会で活躍しながらも過去2年間持病の心臓病治療のためにサッカーを封印してきた天才プレーヤー三杉淳君が途中出場しフィールドに復帰。1試合に30分という制限時間はあるものの、ブランクを感じさせない見事な活躍。今大会無失点だった中学生ナンバーワンゴールキーパーの若島津君から一人で2点を奪いました。そしてここでついに両チームのエースが激突だ。勝つのは俺だ。俺はもう翼に負けたくないんだ。負けるか。僕は2年間厳しいリハビリに耐えてこの3年目にかけてきたんだ。全国大会にも行けず翼くんにも会えず、こんなところで消えてたまるか。抜け。止め。何。おっと、どうした三杉くん、急に倒れ込んだ。そして日向くんの足元からボールがこぼれた。三杉くん、そのこぼれ球を倒れ込みながらパス、なんという執念。行くぞみんな。これは三杉さんが作ったチャンス、命がけで作ったチャンスだ。必ず得点に結びつけるんだ。三杉くんの執念が乗り移ったかのような武蔵中フォワードの素早いパス回し、東邦のディフェンスを翻弄する。ここだ、任せだぞ本間。一ノ瀬くんからのラストパス、これは決定的な形。本間くんと若島津くん1対1だ。若島津くん懸命に飛び出す。もらった。お前らに3点目はやらん。執念の攻撃を若島津君のゴールを守る執念が上回った。そんな、三杉さん、僕は大丈夫だ。みんな得点は。すみません三杉君、ここでついに交代です。そして、あっと、ここで試合終了。武蔵中、まさに命がけの三杉くんのプレーも東邦学園についに及ばず、東邦学園3年連続全国大会出場を決定。2年連続決勝で敗れた南葛中に今年こそ借りを返しに行きます。小次郎、
ずいぶん優しくなったもんだな。どなたですか？ここは選手か関係者以外は。キラ監督。え？キャプテンや俺、タケシも小学生の時の監督だ。小次郎、さっきお前は倒れた見過ぎに恩情をかけたな。え？だが昔のお前はそんな男ではなかった。一度グラウンドに出たら勝つために優しさを捨て厳しさだけを持って試合に臨んでいた。昔のお前ならあの時見過ぎの心臓を蹴破ってでもゴールを目指したはずだ。父親を事故で亡くし家計を助けるために働きながら厳しい練習をしていたお前、そんな逆境にありながら必死にサッカーに頑張るお前をチームのみんなは慕いついていっていた。だが東邦学園に入りサッカーだけに打ち込めるようになるとあの頃のハングリー精神を失い小学生の時のような燃える闘志の炎が消えてしまった。今のお前は牙の抜け落ちた檻の中の虎よ。そのままではたけしや若島津他のチームメイトもお前についていかなくなり、ついには成長を続ける大空翼にも手が届かなくなるぞ。わしは今沖縄でサッカースクールを開いている。これ以上大空翼に負けたくないのならいつでも訪ねてこい。牙の抜けた虎、消えた闘志。キャプテン優雅さん、それダメだ、ボールが浮いてしまう。このシュートができなければ一流にはなれないぞ。新しいロングシュート、ドライブシュートでもロベルト、これは難しいよ。どうやってボールにドライブ回転をかけるのか全然わからないんだ。このロベルトが残していってくれたノートだけじゃなくて、ロベルトがそばで見本を見せて教えてくれればできるかもしれないけど、でも自分なりに練習するしかないね。ロベルト、来年俺はブラジルに行くよ。日本で全国制覇 V3 を成し遂げてブラジルに一人殴り込むんだ。もういっちょ。監督、キャプテンが。ヒューガさんが寮のどこにもいません。どこにもいない？この大会直前にどういうことだ？多分キャプテンはキラ監督のいる沖縄に。沖縄だと？キラ構造、沖縄少年サッカースクール。ほら、どうした？その程度の練習で根を上げていては上手くなれんぞ。はい、キラ監督。来たか、小次郎。はい。秋田県代表、花輪中、橘、正雄、和夫。あの優勝旗、今年は俺たちがいただくぜ。そうともよ。大阪府代表、東一中、相田誠。長崎県代表、平戸中、慈瞳浩。心配せんでも、あれはわしらの問題。北海道代表、富良野中、松山光。今年こそあの優勝旗を北海道に持ち帰るぞ。なあみんな。誰にも渡さない。あの優勝旗は大会最終日、もう一度俺が手にするんだ。おい、東方を見てみろよ。ヒューガがいないぜ。ヒューガさん。
それにしてもついてないぜ、このトーナメントの組み合わせはよ。順当に行けば決勝の東方戦まで全て強敵揃いじゃねえか。でも一度負けたらそこで終わりのトーナメント戦。そう、どっちにしろ戦う相手全てを倒さない限り優勝はないんだ。そう考えればどこに当たろうと同じことよ。まあそりゃそうだけど、しかしみんな燃えてるじゃんか。当たり前よ、俺たち3年生はこれが最後の大会、一度だって負けてたまるかってんだ。そうだみんな、その意気だ。東一中は守りのチームだ。大阪府大会も失点ゼロで勝ち抜いている。その守りの主力は相田誠、関西ではエースキラーの相田と呼ばれているらしい。必ず相手チームのエースのマークにつき、ボールだろうと足だろうととにかく止めに来る。この試合相田は翼のマークに来るに違いない。気をつけるんだぞ。はい、よし、まずこの初戦を取るぞ。また優勝やったるぜ。ああ V3 だ。いいか、なんといっても南葛は大空翼だ。あいつさえ抑えればあとはどうにかなるさ。ってことはつまり大空翼を抑えられる俺がいるこっちが勝つってことだ。この大観衆の前で南葛を倒してやろうぜ。ああ、さあ開会式も終わり、早くも1回戦。前回優勝の静岡南葛中と大会初出場の大阪東一中の対戦が間もなく開始されます。開会式を終えた各出場チームのほとんどがここに残り、この試合を観戦する模様です。大会3連覇がかかる南葛はそれだけ注目度が高いということでしょう。おい石崎。あ、約束通り応援に来たぜ。おお、浦部たちだ。絶対優勝しろよ。優勝しなかったら承知しないからな。任しとけ。おいてめえら、浮かれてるんじゃねえよ。何？前回前々回チャンピオンだからってうだうだしてるんじゃねえ。さっさと試合の準備しろってんだ。お前が大空翼か。実際に見てみっと大してでかくねえな。翼、あいつが大阪の決勝戦であの中西から決勝ゴールを奪った相田誠だぞ。うん、この試合お前に活躍はさせん。キルト髪剃りタックルだ。今のタックルで。あの相田ってやつなかなかやるな。翼のスピードに完璧についていくなんてすげえよな。でも勝ってるのは俺たちなんだ。そうそう、守りのチーム相手にこの展開は悪くないんじゃないの。ああ、俺たちのペースだな。みんな後半東一中は攻めに出てくるだろう。特に立ち上がりは集中するんだ。あとこっちが攻めている時のカウンターにも注意を怠るなよ。はい。翼、マークがきついと思うが頼むぞ。はい。みんなの士気が上がっている今、怪我のことを知られてはまずい。学ぶ、ちょっと。え？あら、大川くん。マネージャー、ちょっと早く来て。え？翼くん、走ろう。うん、
小学生時代の古傷をまたやっちまった。足の怪我がひどくならないようにテーピングを頼むよ。とにかく早く。はい。学ぶ、みんなにはこのことを。うん、わかってるよ。はい、終わったわ。ありがとう。大丈夫？ああ、大丈夫。必ず勝つよ。さすが王者南葛だ。俺たちの守りが破られるとはな。けど、この程度の苦戦でへこむほど俺たちは弱くない。それにいい知らせがある。奴は、大空翼は足を怪我してる。なに？翼が怪我となれば、あと南葛で怖いのは木杉、滝、伊沢だ。ゴール前では必ずマークにつけ。あ、よっしゃ、この調子で後半も行くぞ。南葛を倒すのは俺たちだ。ゴール前でドライブシュートだ。ひっさりとシュートを放った。クソ、ごめんロベルト、俺にはまだこのシュートマスターできないよ。それにこのドライブシュートは思ったより軸足に負担がかかる。この試合もう今のシュートは打てない。くっそ、驚かせやがって。俺もドライブシュートは考えたが、上から下への回転はかけるのが難しすぎるんだ。だから俺は諦めて鋭い横回転のカミソリシュートに切り替えたんだ。翼、いくらお前でも俺たちの年代じゃまだドライブシュートは無理なんだよ。しかし翼の怪我は間違いないし、今のシュートでまた少し痛めたはずだ。こうなってはもう俺のマークからは逃れられんぞ。行くぜ。森崎、さっきと逆だ。逆に止め。くらえ。のっ、何？そんな！よし、勝ったぞ！やったぜ！俺の逆カミソリシュート、どうしてわかったんだ？予選でも一度も見せたことがなかったのに。そうだよ、翼の指示がなかったら俺だって多分取れなかったよ。うん、ただの感覚かもしれないけど、軸足の角度と振り足の速度でなんとなくね。それでとっさの指示をしてしまったんだ。なるほど、足の角度ね。俺も回転をかけるのには苦労してるからね。翼、あのシュートドライブシュートだな。うん、まだ完成してないんだけどね。あれは難しいな。俺も試してみたが、できなかった。ドライブシュート、絶対に完成しろよ。お前ならきっとできるよ。そういえば、足は大丈夫か？うん、大丈夫。ちょっと癖になってるところで、大したことはないよ。そうか。俺たちを破ったんだ。必ず優勝しろよな。うん、それじゃあな、また会おうぜ翼。くしゃ、負けちまったぜ。みんなメソメソすんな。胸張って帰ろうぜ。そうだ、誠、本当はいいやつかもしれないな。もうすぐ試合だ。十分に体をほぐしておけ。はい。キャプテン、ヒューガさん。監督、今沖縄から帰りました。ヒューガ、東邦学園のキャプテンでありながら
この大事な時に勝手な行動を取ったこと、わしは絶対に許さん。何？この大会、お前は使わん。監督。大会2日目。今日は残りの1回戦か。俺たちはここから激戦が続くんだ。しっかり調整しないとな。メール？なんだよ、誰からなんだ？元気でやってるか、翼。俺はプロの選手になるために練習する毎日だ。日本ではもう全国大会が始まってる頃か。お前のことだ。もちろん勝ち残ってるよな。でも試合に勝ったってお前の話は聞き飽きた。負けた時だけメールをくれ。その相手がどんなやつか知りたいからな。ところでドイツで久しぶりなやつに会ったんだ。誰だと思う？それは三崎太郎さ。画家の父親と一緒に今はパリにいるそうで、ドイツにいる俺を訪ねてきてくれたんだ。なんかフランスのサッカー雑誌に俺のことが載っていたらしくてな。ちょっと恥ずかしいぜ。それで久しぶりに三崎とサッカーをしたんだが、相変わらずいいボールさばきをしてたぜ。三崎もきっと将来はプロになるって確信したよ。翼、頑張って全国大会 V3 を成し遂げろ。そしてまた一緒にサッカーをしよう。その日を楽しみにしている。じゃあ今日はこの辺で。若林玄三。美咲くん、フランスにいたのか。なるほどな。道理で日本の大会に出てこないわけだ。よかった、美咲くんが元気でサッカーを続けていてくれて。へえ、若林さんも頑張ってるんだな。よし、俺たちも頑張って美咲や若林さんにいい報告してやろうぜ。あ、そうだな。よし、じゃあみんな今日も張り切って練習だ。ああ、花輪中の立花兄弟はアクロバティックなサッカーを得意としている。しかし彼らのプレーに惑わされては相手の思うツボだ。自分たちのペースを守って、昨日の錦ヶ丘戦の時のいいリズムを忘れず思い切っていけ。はい、今日は行くぜ兄ちゃん。ああもちろんさ。小学生の全国大会、俺たち兄弟の攻撃を止めた翼と美咲の南葛ゴールデンコンビ。でも今は南葛に美咲はいない。すなわち俺たち二人が今最強のコンビということだ。俺たちの空中サッカーで目に物見せてやるぜ。ああ、南葛対花輪の一戦は試合前から両校の応援が盛り上がっています。この一戦にかける花輪中は昨日の試合の倍以上の応援団を地元の秋田県から繰り出してきました。それだけ優勝候補南葛の打倒に燃えているのです。久しぶりだな翼。うん、小学生の時以来だね。今日は俺たちの実力の全てを出させてもらうからな。悪いが南葛の連勝記録もここまでだぜ。けっ、そうはいくかい。お前らの空中サッカーは俺たちには通用しないぜ。相変わらず元気なやつだな。あの時みたいに今日もオウンゴール頼むぜサール。なにを。じゃあカズオここだ。おう、なに、行け。俺たちの真空中技、下がる、張り切れ。
ったー。これぞまさにアクロバットサッカーの神髄。立花兄弟の想像を絶するすごい真空中技だ。見たか南葛、これがスカイラブハリケーンだ。よし、試合はこれからだ。スカイラブハリケーンか、こりゃ厄介になってきたぜ。でもあのシュート、足には相当の衝撃があるだろう。だからそう何回もはできないはずだ。おお、なるほど。とにかく俺たちは俺たち、相手に惑わされず自分たちのサッカーをすることだ。よし、行くぞ。後半戦。カゾン、足は大丈夫か？ああ、まだ大丈夫だ。何せこのシュートは足への負担がかなり来るからな。ああ、そう何度もこのシュートはできん。だけど、あと30分、なんとか持たせてみせる。なあ、兄ちゃん。もちろんだ。血の滲むような特訓で編み出したこのスカイラブハリケーンでこの試合必ず勝つぜ。大丸、後半の初っ端頼むぜ。へへ、オーケー。へへ、行くぜ。行くぞ、カズオ。おい、俺は翼、一人でも高く飛ぶんだ。このままじゃ頭を。大丈夫か、マサオ。翼が俺をかばって。え、翼か、肩を。翼だ、大丈夫。これくらい試合には。えっ、翼、一旦治療を受けてこい。ああ、そうしろ。審判、一度翼を外に。ああ、両チームが給水タイムを取っている間に応急処置を受けた翼くんがフィールドに復帰します。どうやら肩を脱臼していた模様ですが、本当に大丈夫なのでしょうか。翼、大丈夫か。うん、大丈夫。もうあの防ぎ方はできないけど、プレイはできるよ。さあ、残り時間、気合を入れていこう。翼くん、ヒットのシュートでゴールを狙う。ダメだ、決まったと思ったのに。ここでついに試合終了の笛です。南葛中ベスト8進出一番乗り、立花兄弟の空中サッカーをもってしても大空を飛ぶ翼くんには届きませんでした。先生、翼の状態は。一応テーピングで肩を固めてある。だがどこかにぶつければまたすぐ関節が外れる心配がある。でもまあ、なるべく接触プレーを避ければ試合には出られる。そうですか。先生、ありがとうございます。なーに、サッカーに怪我はつきもんじゃ。それにチームの柱がいないんじゃ史上初の V3 は無理じゃろ。肩は大丈夫か、翼。立花君、なんて言っていいのか。すまんな、俺のせいで。いや、これは不可抗力だから仕方ないよ。それより、わざわざありがとう。猿、今日はナイスファイトだったぜ。猿だけ余計だ。俺たちの分も頑張ってくれよな。うん、任せとけって。必ず優勝してやるよ。あれ、あそこにいるのヒューガと松山じゃないか。本当だ。ヒューガ、なんで試合に出ないんだ。まさか怪我でもしてるのか。怪我なんかしてねえ。
じゃあなんで？お前には関係のないことだ。関係なくはない。小学校の全国大会、宿舎の食堂でお前と喧嘩した時に俺は誓ったんだ。この借りは試合で返すってな。それがまだ果たせてない。昔のこと。とにかく俺たちは翼を倒し、決勝でお前を倒すつもりでいるんだ。何があったか知らんが、決勝には必ず出てこいよ。なんだよヒューガ、今日も試合に出てないのか。石崎、いくら東邦学園のゾーンに強敵がいないからって舐めてかかると思わぬ落とし穴があるぞ。ちゃんと決勝まで勝ち残れるんだろうな。心配するな、決勝ではちゃんと相手をしてやるよ。じゃあヒューガ君、怪我じゃないんだね。じゃあ3年連続で南葛と東邦で決勝戦をやろう。お前こそ決勝までには体調をベストにしてこい。じゃねえと潰しがいがねえからよ。じゃあな。ヒューガさん。どうした、タケシ。さっき武蔵中の水木さんが来て、ヒューガさんに伝言を頼まれたんです。そうか、なんて言ってた。翼くんを倒せるのは君しかいない。決勝戦を楽しみにしている。チッ、どいつもこいつもこんな俺にいらぬ心配などしやがった。あのヒューガさん、見てろ、必ず出てやる。そして必ず優勝してやる。大会5日目、いよいよ戦いはベスト8に突入。第一試合は小学生時代にヒューガたちと同じチームだった選手8人を擁する埼玉県代表明和東中が勝利。第二試合は東京都代表東邦学園がヒューガを欠きながらも若島津や沢田らの活躍で余裕の勝利。そして残すは第三試合の北海道代表富良野中対愛媛県代表南宇和中、第4試合の静岡県代表南葛中対長崎県代表平戸中となった。富良野中サッカー部マネージャー藤沢佳子。はい、分かってます。サッカー部が負けたらその日すぐにお父さんのいるアメリカに。はいはい、それじゃあ。私が日本にいられるのは長くてもあと3日。このままでいいの、松山君。マネージャー、監督が呼んでたぜ。うん、今行くね。ああ。松山君。ん？あの今日も頑張って勝ってね。ああ。じゃ、また後でな。いいの、このままで。だって今の松山くんは今日の試合に勝つことしか考えてないもの。準々決勝第3試合は予想外の展開。ここまで抜群のチームワークで勝ち上がり、南葛、東邦に次ぐ優勝候補と目されていた松山くん率いる富良野中央、初出場ながら今大会注目のテクニシャンとも言われる石田君率いる南宇和中が1対0とリード。南宇和中は試合開始早々石田君のパスをセンターフォワードの武井君がキーパーと競り合いながらもパワーで押し切ったヘディングで先制。これが影響したか、富良野中は自慢のパスワークが南宇和に読まれ気味でなかなかペースをつかめず、さらに2度の決定的チャンスをセンターフォワードの小田くんがいずれも外し、未だノーゴール。さあ南宇和中、このまま優勝候補を押し切るのか。俺のせいだ、俺がきちんと決めていれば。いくらパスワークが得意でも俺との一騎打ちを怖がってパスばかり出すようなやつがキャプテンじゃ。
お前たちに勝ち目なんてないぜ。お前なんか怖くなどない。ただサッカーはチームスポーツというだけだ。確かにサッカーはチームスポーツ。パスはその基本で、しかも仲間を信頼していなければ出せない。でも逆に言えば、仲間頼りの戦い方で自分の実力に自信がない証拠とも言えるんだぜ。何？さあ、自らボールを持ち攻め上がる石田君。1点目を挙げた武井君の頭に再び合わせるのか。ここで南馬が追加点を取れば試合の行方は決定的になります。みんな武井から目を離すな。俺を舐めるなよ。もらった。あっと石田君、フラのディフェンスの隙をついてロングシュートだ。まずい。決めさせるか。何？取った。これは加藤君、フラの宙を救うファインセーブだ。来い加藤。こんな奴らにフラノが負けてたまるか。はい、キャプテン。行くぞみんな。キャプテンに続け。これはフラノ中全員攻撃だ。みんな、フラノの攻めはパスが中心だ。今まで通りパスコースを塞げ。くそったれ。一年中土のグラウンドでサッカーができる連中に俺たちが負けてたまるか。おっと松山君、一度もパスを出さずにロングシュートだ。何？決まった。強引とも覚えた松山君のシュート、凄まじい勢いで南馬ゴールに飛び込んだ。フラノ中の全員攻撃を見てパスを読んでいた南馬中、完全に裏をかかれた。やったキャプテン。まだだ、まだ終わりじゃない。さあ第3試合も残り時間わずか。同点に追いつき波に乗るフラノ中、再び全員で上がり最後の攻勢をかける。ボールを持った松山君、さあどうする。またあのシュートが来るぞ。松山にマークだ。それ金だ。何？あっと松山君、先ほどとは違い今度はパスだ。フラノ中得意のパスワークで攻める。みんな落ち着け。パスコースを読んでカットするんだ。お南は中、武井君も戻ってのディフェンスだ。ここだ、もらった。これはうまい、武井君インターセプト。クリアだ。させるか。何？これはすごい。フラノ中ボールを取られても他の選手がカバーに入る。まさに攻防一体。キャプテン。さあここで再び松山君にボールが渡った。あっとそれを読んでいたが石田君が突っかかっていく。やはりな、いくらチームワークに優れているとはいえ最後はやはり松山頼りだよな。松山、お前を止めて最後の攻撃にかける。石田、望み通り1対1で勝負してやるぜ。石田が負けた。あっ、かわした。キャプテン同士の対決は松山君に軍配が上がった。松山君、これでフリーになった。決定的チャンスだ。それあっと松山君、ここでもシュートに行かない。パスだ。キャプテン、お前が決めろ。小田、フラノのセンターフォワードはお前なんだ。今日2度も失敗している俺を
で決めなきゃ男じゃない。いけ。あ、決まった。小田君3度目の正直、蔵野中決定的な勝ち越しゴール。ここで試合終了。蔵野中苦しみながらも準決勝進出だ。やったやったな小田。よかった松山君。勝ったか松山。あの小田君の勝ち越しゴール、さっきのタイミングならば松山君が自分でも決められたはず。もし小田君が失敗すれば、それは取り返しのつかない失敗だった。それでもあえて不調の小田君に、松山君、君はそこまでチームメイトを信頼しているのか。今日の相手平戸中は、ここまでの試合を全て1対0で勝ってきたチームだ。守りは厚いが、南葛の攻撃力ならば突破できるはずだ。気を引き締めていけ。はい。平戸中か。そういえば予選の時からうちを偵察に来てたらしいな。初出場だし特別マークはしてなかったが、さっきの試合の南宇和中みたいなこともある。今までベールをかぶっていた思わぬダークホース。そんなことがあっても不思議じゃないぞ。ようやくこの日が来たたい。ええ、俺たちは南葛と戦うためにここへ来たんですからね。その通り。他の試合などどうでもいいたい。わしらの本当の力、いよいよ発揮する時が来たたい。全国中学生サッカー大会の準々決勝、ベスト4はすでに3チームまで出揃いました。さあ、残る一つの椅子をかけ、いよいよ前回覇者大会 V3 を狙う南葛中学と、今大会ここまで全て1対0という新勝で勝ち残ってきた平戸中学の激突です。果たして初出場の平戸がどこまで王者南葛に食い下がれるか、それがこの試合のポイントでしょう。南葛の連勝記録、わしらが止めてやるたい。なに？さて、それはどうかな。これはこれは、南葛キャプテンの大空翼くん。ま、今日はお互い勝利を目指して頑張ろうたい。こちらこそ。観客の大多数は当然南葛の勝利と確信してるだろうが残念ながらこの試合勝つのはわしらたい。余裕の笑い。やはり平戸中には今までの試合には出さなかった何かがあるぞ。くらえ、わしのパワーディフェンス。ここは決める。翼くんの懸命のシュート、しかし無情にもポストに当たった。南葛不運。しまった、慈瞳の突進から肩をかばったせいでシュート体勢が崩れた。あのむぜ南葛さん、少しぐらい骨のあるところを見せてくれんと、何のためにわざわざ九州から出てきたかわからんたい。くそ、見てろジト。くそ、あいつら強いぜ。しかも翼の怪我も。諦めてどうする、みんな。まだ前半が終わったばかりじゃないか。あ、はい。でもあのジトのパワー、ひょっとするとヒューが以上かもしれない。佐野ってやつとのコンビもあるし、どうやって止めればいいんだよ。
翼。翼。俺たち南葛のサッカーをすればまだまだチャンスはある。頑張ろう。そうだよな。とにかくやるしかない。取られた点はもうどうにもならないんだ。みんなでやるしかないな。まだだ。まだ十分に追いつける。この試合まだ一本も打っていない。あれがあれば。伊沢、後半が始まったらすぐに俺に渡してくれ。まず1点俺がぶち込む。よし、わかった。行くぞ平戸。俺のドライブシュート、まず初めに食らうのは君たちだ。やりましたねキャプテン。こっちのペースですよ。ああ、後半もこのペースで行きたい。はい。面白くないたい。わしが初めて真剣になった相手、南葛、そして大空翼、それがこの程度とは。所詮サッカーなんてこんなもんか。喧嘩でもサッカーでもわしより強いやつはおらんのかいの。行くよロベルト、俺のドライブシュート、テイクオフだ。慌てんでもよかたい。いくら威力があっても枠にいかないんじゃ。な、何？入った。やったんだ翼。ついに決まったぞ。これはすごい翼くん。ゴール頭上を遥か超えるかと思われたシュート。しかし鋭いドライブ回転がかかったボールは急降下してゴールイン。なんという中学生だ大空翼くん。ボールは届く。これを見ろ。わかりません。ドライブシュート。まだだ。決まるまで打ち続けるんだ。不拡大。執念と執念の対決は翼くんに軍配が上がりました。それにしても凄まじいばかりの威力です。翼くんのドライブシュート。ロベルトに教えてくれたドライブシュートは無敵なんだ。ごめん、みんな。翼、本当にだらしないキャプテンだね。何度も何度も格好悪く倒れちゃったりして。何言ってんだ。どこが格好悪いんだよ。少し休んでろ。俺たちだってもうこれ以上得点させないよ。行くぞ南葛、勝負はこれからだ。佐野、しかしドライブシュート2発か。喧嘩でどんな蹴りを食らったより効いたぜ。ダメだ、もう体が。力尽きたか翼。翼、サッカーは一人じゃできないぞ。ロベルト、頼む、来すぎ、滝。ついにここで試合終了の笛。南葛勝ちました。これで3年連続ベスト4進出が決定。勝った。くそ。ほんと久しぶりの負けたい。やはり負けるのは悔しいが、なんだか今はすがすがしい気持ちたい。立て佐野。キャプテン。泣くな、
お前にはもう一年あるたい。来年もまたここに来て、今度こそ優勝しろたい。はい。さあ、負けたわしらは潔く引き上げるたい。大空翼、一年間だけと思っていたが、お前を倒すまではサッカーをやめるわけにはいかんたいの。大会6日目、全国47チームが参加して行われたこの大会も、ついに4校を残すのみとなった。大空翼を中心に大会3連覇を目指す前回覇者静岡代表南葛中学、チームワーク抜群キャプテン松山が引っ張る北海道代表富良野中学、地元埼玉代表、かつて明和 FC で日向たちと共に戦った選手が多く所属する明和東中学、エース日向小次郎抜きにここまで勝ち進んできた東京代表東邦学園。キーパー若島津は今大会失点ゼロである。全国の頂点を決める戦いまであと一歩。激闘の準決勝の幕が今上がる。全国中学生サッカー大会準決勝第一試合、東邦学園対明和東。準決勝後半、ついに均衡が破れる。先取点は明和東。東邦ゴール前のこぼれ球に対し、明和東の特攻スライディング部隊が発進。スライディングシュートで1点をもぎ取った。そして東邦学園の名手ゴールキーパー若島津君、東邦学園ディフェンス全国大会初失点だ。これで明和東が決勝進出へ一歩リード。一方東邦学園、準決勝までチームを引っ張ってきたミッドフィルダー澤田君が今日はここまで不調。元チームメイトの明和東の選手たちに動きが読まれており、ゲームが組み立てられません。3年連続決勝進出を狙う東邦学園、これは苦しい展開だ。こんな時キャプテンが、ヒューガさんがいてくれたら。待て、ヒューガ。この試合、お前を使うつもりはない。ベンチに座れ。これは監督命令だ。命令。あんたはこの世で一番偉いのか。あんたの言うことは全て正しいのか。何？なぜこの試合に俺が出られない。ヒューガ、負けるな。みんなたかが言ってんだ。お前らなら必ず逆転できる。この試合だけは俺抜きで勝つんだ。勝ってくれ、みんな。キャプテン、俺は決勝戦には必ず出る。よし、やるぞ。みんな、キャプテンの言う通り、たかが言ってんだ。そうだ、取られたら取り返せ。サッカーはそれしかないんだ。よし、キャプテンの力を借りずに勝つぞ、この試合。おう、みんな。あっと、ここで試合終了の笛。2対1、東邦学園土壇場での逆転勝利。ついに目覚めた澤田君のパスを反町君が決め、さらになんと明和東ゴールへオーバーラップした若島津君のシュートでゴール。これで東邦学園3年連続決勝戦進出だ。やった、やりましたよ、キャプテン。ヒューガさん、キャプテンの任務を捨て勝手にチームを抜けたヒューガ。それでも選手たちはこのヒューガ小次郎を信頼している。
ヒューガのいない東方なら絶対に勝てる自信があったのに。いや、やはりヒューガの力は大きかったよ。今日の試合、ベンチのヒューガのあの劇がなければうちはあのまま逃げ切れていたかもしれない。東方はやはりヒューガだよ。タケシ、絶対に優勝しろよ。頑張れよ、名和 FC の後輩。は、はい。若島津、明日は何としても0点に抑えろ。そうすればお前から点を取ったのは俺たちだけになるんだからな。おお、頑張るよ。名和東、さすが小さい頃キラ監督に鍛えられただけあったぜ。東方はこれまでヒューガ君がいない分、それをみんなで補って戦ってきた。そのため選手一人一人がレベルアップし、一戦ごとにチームワークも磨かれている。もし初めの試合からヒューガ君が出ていれば、みんなきっとヒューガ君を頼って試合をしたに違いない。でもいないから、いないからこそ自分たちでやらなくてはという気持ちが生まれてきたんだ。そして今東方の選手全員、恐ろしいほど実力がついている。そしてここにヒューガ君が加わったら、今日の相手フラノ中は攻守に粘り強いチームワークを武器とする強敵だ。その中心はキャプテンの松山。彼のプレーがフラノ中の出来を左右する。つまりその松山を抑えて中盤を支配すれば、おのずとこちらのペースになる。はい。うちもチームワークでは負けていない。相手が粘るならこちらはそれ以上に粘るんだ。いいな。はい。大丈夫か翼、怪我の方は。うん、足も肩も昨日より全然いいよ。とにかくあと2試合、体が粉々になっても俺はやるよ。翼がそこまで燃えてるんじゃ、俺たちもやるしかねえな。暑いけど今日も頑張ろうぜ。ああ、今日が今大会最大の難敵と言っていいだろう。明日のことは考えず、この一戦に全力を挙げてぶつかるんだ。はい。その難敵南葛、怪我をしているとはいえ中心はやはり大空翼だ。しかし翼さえ抑えればなんとかなる。そのマーク、今日は頼むぞ松山。はい、任せてください。よし、じゃあ例によってスタミナドリンクを飲んで試合に臨むか。マネージャー。どうしたマネージャー。あれ、マネージャー何持ってるんだ。ええ、実はみんなにハチマキを作ってきたんです。ハチマキ。でもどのチームもハチマキなんかしてないから。どれ、見せてみろよ。あ、へえ、全員分作ったのか。大変だったろう。そういえば藤沢は2学期からはアメリカだったよな。そうか。よし、せっかくマネージャーが作ってきてくれたんだ。今日はこれをして試合に出ようぜ。うん、賛成賛成。なんか気合い入るな。うん、目立っていいじゃないか。松山君、これ一本ずつにみんなの背番号を刺繍したの。お、ほんとだ。ありがとうなマネージャー。
さあ、間もなく始まります。準決勝第2試合、北海道代表富良野中対静岡代表南葛中の試合。この試合、両キャプテン同士が背番号10でミッドフィルダーという取り合わせ。まずは中盤をどちらが抑えるか、これが勝負のキーポイントになるでしょう。果たして明日、東邦と決勝戦を戦うのはどちらのチームになるのか。試合前から両校の激しい応援合戦は始まっています。その大声援の中、両チームイレブンが入場してきました。おっと、富良野は全員鉢巻きを締めての入場です。それだけ打倒南葛にかける意気込みがあるのでしょう。翼、富良野サッカーの集大成、打倒南葛、今日果たさせてもらうぜ。松山君、俺は負けないよ。あと2つ、必ず勝つ。俺は日本で負けるわけにはいかないんだ。優勝候補の南葛と東邦、ここに富良野が劣っているのは得点力だ。守りとチームワークはどこにも負けていない。だから得点力さえつけば全国制覇だって必ずできるはず。しかし俺には翼やヒューガのような天性のサッカーの才能はない。だから必死で練習してきた。才能のない奴は努力するしかないんだ。その努力、必ず実らせる。勝って、松山君。翼君、怪我がひどくなりませんように。翼、どうした？今のシュートが肩に響いて翼！松山君、大丈夫だったか？翼、ありがとう、松山君。礼には及ばないぜ。俺としたってなるだけベストの体調のお前を倒したいからな。よし、みんな汗を拭いて後半も頑張れ。はい。翼、まだいけるか？はい、大丈夫です。俺は負けんぞ。この日本では絶対に負けん。みんなの信頼に応えるためにも、昨日完成したドライブシュート、後半はこれで決める。翼は怪我を隠して戦ってるに違いないんだ。翼の分も俺たちでやるんだ。さあみんな、後半も気を引き締めていこう。今日勝たなければ明日もない。だから今日全力を出し切って富良野を倒そう。もちろんだ翼、俺たちも一戦一戦全力を尽くして戦うぜ。力を温存するなんてことは考えてないぜ。俺たちは負けるわけにはいかない。前人未到の全国制覇 V3 は俺たちの手で成し遂げるんだ。ああ、翼のワンマンチームと言われてきた南葛、しかしそんなことは決してない。翼が怪我でいつものプレーができなくても、みんなでそれを補って、助け合ってここまで勝ち進んできたんだ。そして翼もキャプテンとしてみんなの上に立ち、チームのために痛みをこらえ、けばしば言えるぞ。この南葛こそまさに日本一のチームだ。昨年まで2度日本一の座に輝いたが、わしは今ほどこのチームの監督をやってよかったと思ったことはない。ベンチのわしは何もできん。みんな、あと一息頑張れ。みんな、後半もいつもの調子で粘っていけ。暑さなんかに負けるなよ。よし、行くぞみんな。明日のことなんか考えるな。後半も全力で戦うぞ。ああ。
頑張れみんな。暑さに弱いだとか試合の後半にバテるだとか優勝を狙えるチームの出現は難しいだとかいろいろ言われてきた北国チームでも見るがいい。連日の暑さの中堂々準決勝まで勝ち進んできたこの連中を。松山以外目立った選手はいない。でもやればできるんだ。練習量ではどこにも負けない富良野中。わしはお前たちに勝たせてやりたい。みんなを支えリードしてくれ松山。どんなに大変な怪我をしていても全力でプレイする翼くん。私には祈ることしかできない。これ以上怪我が悪くなりませんように。富良野中が負けたら私はすぐにアメリカに。でも今はそんなことよりみんなを勝たせたい。今日まで頑張ってきた松山くんたちに勝たせてあげたい。火花散る両チーム、両キャプテン同士の戦い、果たして後半どのような展開を見せるのか。みんな、向こうが全員攻撃で来るならこっちもフォワードからディフェンダーまで乱活の総力を上げて戦うぞ。ああ、へっ、こっちだって負けてないぜ。攻める時も守る時も俺たち富良野は一心同体だ。イレブン全員で戦うぜ。なあみんな。ああ、負けんぞ翼。俺は負けないぞ松山くん。それ荒巻きを挑んだドリブル富良野。雪国で磨いてきたこれが俺の力だ。決まった。松山くんの地を這い砂塵をまき散らす豪快な北国シュート。雪国の軟弱なグラウンドで培った足腰だからこそ打てるシュートでしょう。よし決めたぞみんな。キャプテン、やられた。あれは波のキーパーじゃ防げないさ。俺たちキャプテンのロングシュートは無敵だ。大空翼のドライブシュートに匹敵するぐらいにね。あのシュートは相当訓練を重ねてきたな松山くん。松山くん、よかった。よし追いついたぜ。まだまだ同点ですよキャプテン。この調子で勝ち越しましょう。ああよし行こう。やるな松山くん。まだ同点だ、これからだろ翼。そうそう、1点取ればすぐに勝ち越しさ。そういうこと。さあ気合い入れ直そうぜみんな。よし残り時間、勝ち越し点を狙っていこう。ああ、やっぱり南葛は強い。チームとしてもしっかりまとまっている。チームワークでも勝てないのか。どうしたみんな、何弱気になってるんだ。まだ時間はあるじゃないか。キャプテン、さあ行くぞ、試合はこれからだ。はい、行くぞ南葛。キャプテン、もう残り時間も少ない。南葛はやっぱり強いよ。センターフォワードの俺がもっとしっかりしていれば。小田は確か旭川の高校へ進学する予定だったな。え、山室は農業系の高校へ、機械いじりの好きな若松は工業高校へ、近藤は中学を出た後自分家の牧場を手伝うんだったよな。キャプテン、この大会が始まる前俺思ったんだ。俺たち小学校の時から
今までずっとみんなで一緒にサッカーしてきた。でも中3の夏、この大会が最後だなって。負けたらその試合が俺たちの一緒にできる最後のサッカーの試合になるんだなって思ったんだ。だから俺たちの今までやってきた全てを出し切って戦おう。みんな、キャプテン。どうした翼、勝者が倒れちゃしょうがないぜ。松山君。しかし翼、お前という男は本当にすごい男だぜ。こんなにボロボロなくせにあれだけの力が出せるんだからな。松山君、お前と全力で戦えたこと、明日の決勝も負けるんじゃねえぞ。さあ立て、みんな。今まで応援してくれたスタンドのみんなに最後の挨拶だ。キャプテン。みんな整列だ。応援団のみんな、ありがとうございました。ありがとうございました。よくやったぞフラダ。敗れてもお前たちのチームワークは日本一だぞ。健闘むなしく敗れ去ったフラノの選手が今応援団に挨拶です。しかしここまで本当によく戦いました。雪国の爽やかな選手たち、フラノイレブン。松山ひかる、敗れたとはいえお前は立派な男だ。俺たちのサッカーは終わった。マネージャー、せっかくハチマキ作ってくれたのにごめんな。勝てなかったよ。これはハチマキの端っこにこんな小さく、しかも目立たないように白い布に白い糸で。どうしたんですキャプテン。あ、キャプテン。監督、マネージャーは。マネージャーならついさっきお母さんが迎えに来て出て行ったぞ。マネージャー、今日これからすぐにお父さんのいるアメリカに立つんだそうだな。お前たち随分世話になっただろう。だから戻ってきたら挨拶させようと思ったんだが時間が。おい松山。車はきっとまだどこかに。あの車か。藤沢。くそ。この刺繍、藤沢。 I love you よしこ。松山くん、やっぱり最後にちゃんと。でも、もう。藤沢。どうやら間に合ったみたいだな。どうして。お前が車で行った後、サッカー協会の人が車で送ってくれたんだよ。できるだけスピードを出してもらってさ。松山くん、松山くん、足から血が。え？ちょっと待って。ああいいよ、ハンカチが汚れちまう。ダメよ、だってこんなに血が。こうやって傷の手当てしてもらうの、これが最後だ。松山くんはいつも無茶なプレーするから一番怪我が多かった。思い切ったプレーと言ってほしいな。はい、
こうやってしばらく押さえといて。どうしたんだよ。だってこんなところに急に現れるから。なんだよ、お前がいけないんだぜ。サッカー場の前からタクシーを追いかけて藤沢って呼んだのに気がつかずにそのまま行っちまうから。この傷だってその時アスファルトにつまずいてさ。おい泣くなよ。だって泣くなってば。涙拭けないじゃないか。お前のハンカチ俺の膝の上にあるんだし。松山君。元気で行ってこいよな。この鉢巻きお前との記念に大事に取っておくよ。ありがとう。遅いなキャプテン、どこまで行ったんだろう。まさか空港まで追いかけて行ったんじゃ。でもそんなお金持ってないだろ。なんだこの番号、どこからだ。はい、もしもし。監督。松山。すみません監督、今空港なんですけど。お前本当に空港まで。これからサッカー協会の人に送ってもらいますので宿舎に戻っていてください。よし、わかった。キャプテン、空港まで行ったのか。まあ諦めないってのはキャプテンらしいといえばらしいな。そういえば藤沢がキャプテンをってのはなんとなく察してたけど、キャプテンは藤沢をどう思ってたんだろうな。これは帰ってきたら質問攻めだな。ほどほどにしておいてやれよ。まったく、あれほど言ったのに無理をしよって。明日の試合に出れなくなってもわしは知らんぞ。でも無理をしなければ今日の試合は勝てませんでした。絶対に勝って明日の決勝に出たかったんです。本当にお前というやつは。今日勝てたのは先生のおかげです。先生の治療とこの肩の包帯に書いてもらった必勝の文字のおかげですよ。先生そんなもの書いたんですか。ああ、まあな。先生ここに必勝って書いてくれませんか。必勝？俺は今日の試合必ず勝たなくてはならないんです。勝ってヒューガ君との決着をつけなくては。しかし東方のヒューガはこの大会全く試合に出ていないじゃないか。ええ、でもヒューガ君は必ず明日の決勝には出てきます。俺の日本での最大のライバルはヒューガコーチ。そしてこれがヒューガ君との日本での最後の勝負になるんだ。先生。ん？明日の決勝戦無理だと言っても俺は出ますからね。明日の朝スタジアムで治療するのも面倒じゃろ。今晩はわしの病院に泊まっていけ。はい。決勝は予想通り南葛対東方、大空翼対日向小次郎になったな。しかし気がかりなのは日向だ。明日の決勝に日向は出るのだろうか。出たとしても大空翼に比べてどの程度成長しているのだろうか。はっきり言ってこの2年ヒューガの伸びは期待に反して少なかった。小学生の大会、あの燃えるような闘志で翼、三崎、若林を苦しめた猛虎ヒューガ小次郎。しかし中学に進んでからは
あの時の飢えた獣のようなハングリーなサッカーは姿を消しつつある。日本のサッカーのために俺は心底願う。猛虎ヒューガ小次郎の復活を。ブラジルへ旅立つ翼、その翼のいなくなった日本を任せられるのはヒューガ君しかいないんだ。わし宛ての手紙、これは。前略、東方学園監督北爪誠殿、この度はお願いがあって筆を取った次第です。北爪監督、どうか日向小次郎を決勝戦で使ってやってください。己を鍛え直すために沖縄に来いと日向を誘ったのは私の方なのです。キャプテンとして大事な時期に無断でチームを離れた責任は確かに大きいでしょう。しかしそれは自分を強くするため、東方を強くするため、その一心で起こした行動なのです。どうか今度だけはサッカーに対する情熱ゆえの行動と思い許していただけるでしょうか。監督、話があります。なんだ。これはみんなで話し合って出した東方サッカー部全員の意見です。そのつもりで聞いてください。明日の決勝、ヒューガキャプテンを試合に出してください。この意見が取り入れてもらえないのなら、俺たちは明日の決勝戦出場をボイコットします。キャプテン、ヒューガさん。監督、本当はこんな真似死んでもしたくねえ。でも俺にできるのはこれしかねえ。キャプテン、土下座なんてそんな。お願いします、どうか俺を試合に出してください。キラ監督の指摘で俺は自分の甘さに気づいた。だから俺は沖縄へ行き、キラ監督の指導を受け、いつどんな時も闘争心を持ち続けることを骨の髄まで叩き込んできた。俺を鍛え直してくれたキラ監督の思いに応えるためにも、何が何でも決勝に出なきゃならねえんだ。監督、僕たちからもお願いです。ヒューガさんを試合に出してください。キャプテンは確かに無断でチームを抜けました。でもそれは明日のために、打倒南葛のために、凄まじい特訓をするためなんです。お願いします、監督。キャプテンを出してあげてください。お前ら、全員グラウンドに出ろ。ヒューガ、この東方はお前がいなくても全国大会の決勝まで勝ち上がってきた。監督、その原動力となったのはフォワードの反町、ミッドフィルダーの沢田、ゴールキーパーの若島津だ。ヒューガ、もしこの3人からゴールを割ることができれば、お前を試合に出そう。そのことは二言はありませんね。ただし、この3人がお前を試合に出させたいために手を抜いた場合、出場は認めん。わしの目はごまかせんからな。いいな、反町、沢田、若島津。はい。準備はできたか。はい。笛を吹け。確かに監督の目はごまかせない。ヒューガさん、全力で行きます。俺は試合に出る。え、このタイガーショットで
翼を倒すんだ。これは何？それでどうなんでしょう、翼は。確かに彼はまさに何年に一人出るかどうかというサッカーの天才です。これからの日本サッカーを背負って立つ男、そう言って間違いないでしょう。だからこそです、将来のことも考えねばなりません。聞くところによると、翼くんはブラジルへ渡ってプロのサッカー選手になるのが夢だそうですね。それに比べたらこの大会などちっぽけなものです。一度ぐらい負けても翼くんの将来には何の影響もありません。しかし無理に出場してもし怪我が悪化してしまったら、翼くんのサッカー人生に大きな影響を与えることになるでしょう。ですから親御さんのあなたが翼くんの将来のことを考え、今日の試合に出場することを望まないのでしたら、私は担当医として翼くんをこのまま休ませるつもりです。はい。ですけどその前に翼は何と？翼くんは先生が止めても試合に出ると。しかし。では出場させてください。翼がやると言うならやらせてください。翼は今日の試合のために頑張ってきました。それなのに出られないとなったらきっと一生後悔します。それに今日の試合に出てもし負けたとしても、怪我が悪化して世界一のサッカー選手になれなくなったとしても、翼はあの試合に出なければよかったと思うような子ではありません。翼はそういう子です。お母さん。あら、さなえちゃん。おはようございます。翼くんのユニフォーム。あ、そう、ありがとう。おばさんは強い人ですね。私ならきっと、そんなにひどい怪我なら今日の試合出るのをやめてもらいます。さなえちゃん。みんな、おはよう。翼。翼くん。先生、早く今日の試合のためのテーピングをお願いします。寝てる間に包帯がほどけちゃって。翼。おう、おはよう翼。用意はできてるか？あれ、みんな。翼、今日は俺たち中学生活最後の公式戦だ。最後の試合ぐらい揃ってグラウンドまで行こうぜ。みんな、ありがとう。もう少し待っててくれ。あら、ここまで来たらもう細かいことは言わん。いつも通り自分たちの軟活のサッカーを見せてくれればいい。みんな力いっぱい戦ってこい。はい。翼、キャプテンとして最後に何かないか？はい。みんなも知ってると思うけど、本当は俺は小学校を卒業したらブラジルへ渡るつもりだった。だから南葛中学に入るつもりはなかったんだ。でも俺はこの南葛中に入り、3年間みんなとサッカーができたことを本当に良かったと思っている。みんな、今日の最終試合、やっぱりやるからには勝とう。勝って V3 を成し遂げよう。おお、当たり前よ。翼、お前がいるんだ。負けてたまるかよ。公式戦負けなしでお前をブラジルへ送り出してやるよ。また優勝旗を静岡に持って帰ろうぜ。よし、みんな聞け。今日の相手南葛は今までの相手よりワンランク実力が上だ。しかし今のお前たちの実力なら必ず勝てる。自信を持って戦うんだ。はい。
若島津、ドライブシュートの対策はどうだ。はい、まずドライブシュートを止める方法を映像を見て研究しました。ドライブシュートはゴールの上から下に伸びてゴールバーのギリギリに飛び込んできます。なのでこちらはゴールラインまで下がってボールがゴールマウスに入るタイミングでジャンプすればボールを止められるはずです。しかしドライブシュートの威力とスピードは他のシュートと段違いです。タイミングを取るのが難しいようにも思いました。なので昨日の夜キャプテンが打ったあのシュート、ドライブシュートと同じくらいの威力とスピードのシュートをキャプテンに何本も打ってもらい、その威力とスピードを徹底的に体に覚えさせました。これでドライブシュートには負けません。うん、若島津ならきっとできる。頼むぞ。はい。いいかみんな、今年こそ打倒南葛を果たし東邦学園に優勝旗を持って帰るんだ。ああ、さあ行こうぜみんな。はい。ヒューガー、東邦学園の勝利お前に託したぞ。試合前から大変な盛り上がりを見せています。全国中学生サッカー大会決勝、南葛対東邦の一戦、3年連続同一カードとなったこの決勝戦、過去2年は南葛が勝ち大会2連覇を達成しております。そして3度目の決戦となった今日、南葛が三度東邦を下し V3 を決めるのか、あるいは東邦が南葛を破り悲願の初優勝を成し遂げるのか。試合に先立ち両チームのスターティングメンバーが発表されています。白のユニフォームは静岡県代表南葛中、南葛キャプテン大空翼くんは怪我を押して今日もグラウンドに立ちます。そして一方黒のユニフォーム東京都代表の東邦学園はエースストライカー日向小次郎くんがついにファイナルマッチで初見参。今日の試合は日本の未来のエース大空翼くんと日向小次郎くん2人の対決であります。これからの前後半60分、名勝負の数々がこのフィールドで繰り広げられることでしょう。世紀の一戦のキックオフのホイッスルが間もなく鳴り響こうとしています。よくぞ出てきた翼、お前がいなければこの試合に意味などない。過去2年の雪辱を晴らし今年こそ俺たち東邦学園が優勝する。そのために俺がお前を、大空翼をグラウンドにひれ伏させてやる。くらえ南葛、これが俺の。やはり日向君は初っ端から来た。タイガーショットだ。早い。しまった。なんとボールがゴールポストに当たってパンクした。日向君のタイガーショット凄まじい威力だ。注目の決勝戦、翼くんと日向くんの対決感があった前半は南葛が全国大会 V3 に向けて好発進。東邦後半に巻き返しなるか。おい翼、イムシだ、イムシに運ぶぞ。先生、急に足が痛み出して。当たり前だ、あれだけ無理をするなと言ったのにお前は。でも先生、全力でプレーしなければ今の日向君には勝てないんです。俺はこの試合に勝つためにグラウンドに立ってるんです。
翼。先生、俺に痛み止めの注射を打ってください。痛み止めの注射だと？バカ者。痛み止めの注射というものは大人の選手がやむなく使う手段だ。中学生のお前には負担が大きすぎる。先生、お願いします。今俺がいなくなったら南葛は。翼、なぜそこまでこの大会にこだわるんだ？ブラジルへ行ってプロのサッカー選手になること、そして日本をワールドカップで優勝させること、それに比べたらこんな日本だけの、それも中学生の大会の決勝戦なんてちっぽけなものじゃないか。こんな試合で無理をして、この先二度とサッカーができない体になったとしても、本当に後悔しないのか、翼？夢なんです。え、たとえちっぽけに見えても、これが俺の夢なんだ。南葛のみんなでこの大会 V3 を成し遂げようと誓った、これは俺たちの夢なんだ。翼、もし大会 V3 ができなかったら、何のために俺は日本に残ったんですか？ロベルトにブラジルに連れて行ってもらえなかった代わりに、俺はこの大会に勝つこと、今まで一緒にサッカーをしてきた仲間たちと V3 を成し遂げること、それだけを目標に頑張ってきたんです。分かった、そこまでの覚悟があるのならもう何も言わん。しかし今度倒れるようなことがあれば、今度こそお前の出場はそこまでだぞ。いいな、翼。はい。おい翼、大丈夫か？うん、大丈夫。治療もしてきたし、後半もいけるよ。そうか、よかった。けどあんまり無理するなよ。俺たちのこと頼ってくれていいんだからな。ふん、ありがとう石崎くん。南葛市に引っ越してきて初めての友達が石崎くんだったね。俺が東方中のスカウトを断って南葛中に入ったその理由の一つは、石崎くんがこの南葛中にいたからなんだ。なんだよ翼、そんなに見つめんなよ、照れるじゃねえか。あ、いや、ごめん。さあ、後半も頑張ろうぜ。うん、行こうみんな。俺たちの夢、全国制覇 V3 の夢に向かって。ああ、よし、やってやろうぜ後半戦。ああ、みんな前半はよくやった。後半もこのままの調子でキャプテンのヒューガにボールを集めていけ。そうすればこの試合必ず勝てる。監督もヒューガさんを認めてくれた。よし、行くぜ後半戦。ああ、東方初優勝果たそうぜ。倒れて、たまるか。翼、さあ、行こう、みんな。翼、V3 だ、俺たちはやったんだ。俺たちの夢が叶ったんだ。終わった。翼、優雅くん、お前との最後のこの試合、また俺は勝てなかった。結局一度も勝てなかった。優雅くんがいてくれたから、優雅くんがいてくれたから、俺も君に負けまいとこの3年間
頑張ることができたんだ。ありがとう翼。できればベストの状態のお前とやりたかったよ。ごめん、ヒューガ君。早くブラジルへ行っちまえ。え？お前が日本にいて俺の目の前でうろちょろしやがるから、俺はお前を、お前だけを目指しちまうんだ。ヒューガ君、これでひとまず俺たちの戦いも終わりだな。うん、翼、どうして俺がお前に及ばなかったのか今日分かった気がするさ。お前がブラジルに行ってプロになるという大きな目標を持ってサッカーを楽しんでいるのに、俺はただお前に勝ちたくて、ただ大空翼の後ろ姿だけを追いかけてしまっていたんだ。もし俺が翼ではなく、もっと大きな目標を目指していたら、もしかして翼、おめでとう。俺も必ずもっと大きくなる。そしてその時はまた。翼、今までありがとう。え？俺たちの夢は叶った。今度は翼、お前の夢を叶える番だ。ブラジルへ行って絶対プロのサッカー選手になるよ翼。みんなありがとう、ありがとうみんな。翼、翼くん。マネージャー、大丈夫翼くん。うん、大丈夫だよ。今までありがとうマネージャー。翼くん、早く怪我を治してね。優勝旗授与。さあ今深紅の優勝旗が南葛中キャプテンの大空翼くんの手に渡りました。沸き起こる場内の声援をお聞きください。私の目に狂いはなかった。3年前湾岸サッカーパークで戦ったみんなは共に成長し、この大会に出てきた。そしてそれからも続々と現れた好選手たち。彼らなら世界に通用するチームができる。彼らの時代がいよいよ来たんだ。翼ヒューガを中心に共に競い合った仲間たち、君たちのこれからの舞台は世界。新たな競合がひしめく世界の舞台へ、君たちは共に助け合い羽ばたいていくんだ。